この辺りはどういう地域なんじゃ？いくつかの町と国王軍の基地、それと野党のアジトがあったはずだ。国王軍に野党か。なかなか厄介そうじゃな。その通りだ。気を抜かずに進む。楽しかったぞ。どうしたね、町に入らないのか？そのつもりですけど、ラジオで臨時ニュースが始まって。臨時ニュース？王子、私たちも聞こう。オッケー。先日、ナパス基地の戦車が何者かに強奪されたことが判明しました。ん？犯人はその戦車で国民の水を奪い、村々を破壊し、暴れ回っている模様です。なんじゃと。不審な戦車を見かけた方は、直ちに国王軍まで連絡してください。犯人の正体も分かっておりません。情報のある方もご一報ください。なお、捕らえた方には生死に関わらず賞金3000万ゼニーが国王より渡されます。何？私たちは違うわよ。そうですよね。ドア町長が信用してる人たちですもの。くそ、国王軍め、そこまでやるとはな。これで全てが敵になってしまったぞ。泉を発見しなければ、私たちはただの悪党だ。
ってらっしゃい。よ、懸賞金をかけられるなんて最悪だね。一刻も早く泉を見つけるしかあるまい。戦車を捨てて帰ろう。幸いわしらの正体は分かっていないんだ。情けないぞシーフ、魔物のくせにビビるな。しかし王子、私は一人でも泉探しを続ける。このまま帰るわけにはいかん。私も手伝うよ。共犯者になっちゃったしね。言っとくが、俺は泉をこの目で見るまで帰らないからな。シーフはそんなに嫌ならもう帰っていいぞ。そんな王子を置いて帰ったらみんなになんて言われるか。まあまあおじいちゃん、心配しないでもなんとかなるって。ジャンプメカさえ完成すればきっと泉を見つけられるよ。軽く言おうって。なんとも肝の据わった娘だ。ジャンプメカのことあんだけに任せてよかったのか。中途半端に手を貸すとかえって彼女の邪魔になってしまう。我々はこの先の旅に備えて体を休めよう。とほほ、あってもなく国王軍のいる南をさまよわなきゃならんとは。多少の土地勘ならあるさ。30年ほど前に南に住んでいたからな。30年前といえば、まだあの辺りにピッチ人が住んでいた頃か。いや、ちょうど国王軍に絶滅させられた頃かな。ああ、その頃だ。ありゃあわしの知っておる中でもベスト10にノミネートされるほどの愚かな事件じゃったな。愚かだと？ピッチ人の恐ろしい兵器によるサンドランドの破壊を食い止めたんだぞ。そんなことを信じていたのか。ピッチ人の開発していたのは水を作り出すマシンだ。水？水だと？まさか。違わないね。頭のいいピッチ人は自分たちとみんなのために大量の水を作り出そうとしていたのだ。そんなものを作られては金儲けができない国王軍はそいつを破壊してしまったんだよ。その証拠に水を作るマシンに必要なアクアニウムを協力すると見せかけてピッチ人に提供したのは国王軍だ。国王軍はアクアニウムを利用し攻撃して大爆発させピッチ人を絶滅させた。そんな。その攻撃の戦車隊を指揮していたのは私だ。え？あの大爆発で
私の村はほとんどが壊滅し、戦車隊員も私以外は全員死んでしまった。軍は私もその時死んだと思っている。連中は全てを分かっていながら攻撃させたというのか。分からんな。大爆発すると知っていながらなぜ戦車隊を。一石二鳥だったんだろう。ゼウ大将軍のやり方が気に入らなくて、いちいち逆らう俺たちも消すには。まあそんなに気にするなよお前さんは知らなかったんだから。そうだよ、世界を救ったつもりだったんだろ。悪魔はピッチ人の開発していたのは水を作り出すマシンだ。本当の悪魔は国王軍はアクアニウムを利用し攻撃して大爆発させ、ピッチ人を絶滅させた。私の方じゃないか。一体何を。闇のパワーを吸収してるんだ。どうやら戦いになりそうだからな。だろ。ふう、あ、よく寝た。さてと、ジャンプメカがどうなったか、アンの様子でも見に行ってやるか。これは。それいいでしょう。ルジバのジャンカーマーケットでコアフレームを売ってたから買ったの。私が乗っていたのと同じ型の車だ。そうなの？売ってくれたジャンカーは顔にひし形のペイントをした盗賊から買ったって言ってたよ。あやつらか。転んでもただでは起きんな。もしかしておじさんのだった？どうやらそうらしい。そうだったらこれはおじさんにあげる。いいのか？いいよ、組み立てるの楽しかったし、いろいろお世話にもなってるから。すまんな、ありがとう。いいな、俺も自分の車が欲しいぞ。コアフレームがあれば
ベルゼの分も作ってあげ。目が赤いな。寝てないのではないか。うん、車の組み立てで徹夜しちゃった。ジャンプメカをほったらかして何をやっておるんだか。ほったらかしにしたわけじゃないって。ジャンプメカを作るのは設計図がないと無理っぽいの。え、なんだよそれ。仕方なかろう、特殊なメカだからな。設計図なら東亜町長が持っておるかもしれんぞ。反乱軍が残した資料にジャンプメカの記述があったと言っておったじゃろう。それだ、じいさんのとこに行ってみようぜ。じいさんの話を覚えてたな。記憶力なら魔物の中でもピカイチですからな。東亜町長が持っているのが設計図であってくれればいいが。Thank you.
何かしていく？いってらっしゃい。なあ、ジャンプメカの設計図持ってたりしないか？設計図？いや、持っておらんが。前に反乱軍が残した資料に記述があったと言っておられただろう。ああ、そういえばそんなこと。少し。あったあった。こいつのことだな。持ってるじゃん。少し預からせてもらっても？構わんよ。サンキュー、じいさん。お前さんたち、ルジバに行くなら一つ頼みを聞いてもらえんか。こいつを調達してきてほしいのだ。お使いかよ、めんどくせえ。まあそういうな、世話になっているんだ。それくらい引き受けよう。助かるよ。馴染みの行商人がここのところ顔を見せなくてな。そこらの戦車を解体して手に入れることも考えたが、危険が大きすぎるし、軍に目をつけられたくもない。町の人々のためにもそれが賢明だろう。
そう言ってもらえると助かる。これが代金だ。すまんが、よろしく頼む。ほら、頼まれてたもんだ。おお、ありがとう。助かったよ。では、必要なパーツをいただいて、残りはお前さんたちにやろう。え、もういいのか？なあ、わしが欲しかったのはこのパーツだけだからな。残った部品もメカの武器の強化に役立つはずだ。持って行ってくれ。そっか、サンキュー。何もお前さんまで残る必要はないんだぞ。スピノ町は沈みゆく泥船だ。長く町長をしてきた者としてわしは最後まで見届けるつもりだが、お前さんのような若者が付き合うことはない。そんな町長、諦めたようなことを言わないで。みんなで力を合わせればまだなんとかなるはずです。その力を合わせる人間がこの町にはもうおらんのだ。スピノ町は終わりじゃ。町が終わったら俺たちの戦車はどうなるんだ？町が失われれば当然ガレージも使えんだろうな。マジかよ、戦車の修理ができないじゃん。歩いて旅をするなんてわしはごめんですぞ。子供たち、ヒューとプリカはどうするおつもりですか？すでに古い友人の息子夫婦に世話を頼んである。そんな、いつの間に。相談をしなかったな、悪かった。お前さんが町を離れる時の心残りにしたくなかったのだ。確かに、二人がいる限り私も出ていかないつもりでしたが。でもそれはヒューとプリカも同じではないですか？トーア町長がいる限り二人が町を離れるとは思えません。それに町長だって本当はあの子たちと離れたくないのでしょ？それはそうだが、老い衰えていく町に未来ある子供たちを置いておくわけには。なおさん、要は人が増えればいいんだろ。だったらどこかの町から連れてくればいいじゃん。かつて反乱軍の拠点となったこの町には国からの支援がない。その上この荒れよう、移住してくる物好きはなかなかいないだろうな。うーん、じゃあしょうがないか。町長、知っていますか？あ、スピノ町のいいところを一生懸命伝えているの。いや、初耳だ。なぜそんなことを？町に来てくれる人をたくさん増やしておじいちゃんを元気にするんだってヒューが言っていました。なんと。子供たちは諦めていません。なのに私たち大人が諦めてしまっていいのですか？それは、もう少しだけ頑張ってみませんか？かつてのスピノ町を取り戻すために、何より子供たちの笑顔を守るために。そうじゃな、最後まであがいてみるか。はい。
おっさん、手伝ってやりたいって思ってるだろ。正直な気持ちを言えばそうだ。できる限り力になってやりたい。まあいいんじゃないの。戦車の修理ができないと困るし、気が向いたら助けてやろうぜ。ああ、そうしよう。この間は失礼な態度をとってごめんなさい。実は魔物が手当たり次第に人を襲って、水を奪っていると聞いたことがあって、つい怖くなってしまったんです。まるっきりの嘘ではないが、噂とは尾ひれがつくものですな。誰が手当たり次第だよ。国王軍から必要な分だけじゃん。軍から？銃を持った兵士を相手に？ベルゼブブさんってすごく強いんですね。危険に満ちたサンドランドを旅してこられたのも納得です。危険？あなたくらい強ければピンとこないかもしれませんね。でも人間にとって旅は本当に過酷なものなんです。補給のままならない砂漠をただ移動するだけでも大変なのに、盗賊団やラプトルに襲われることもありますから、町一つ移動するのも命がけなんですよ。ふーん、そんなもんか。そんなものだ。私も一人で旅はできない。旅慣れた行商人でさえ少し運に見放されただけで命を落とすことがあります。目的地にたどり着くだけでも幸運が必要なんだ。ベルゼたちに会えた私は運が良かったんだね。はあ、こんな話をしていたら急に心配になってきました。何が？実は馴染みの行商人さんに新商品を発注しているんです。でも約束の日を過ぎても一向に届かなくて、とても運の強い人だから大丈夫だと思っていたんですけど、もしトラブルに巻き込まれていたら。あのベルゼブブさん、もし旅の途中で行商人さんが困っているのを見かけたら力になってあげてもらえませんか？まあ気が向いたらな。ありがとうございます。よろしくお願いします。行商人さんのことよろしくお願いしますね。ところでアイテムショップに何かご用ですか？ありがとうございました。設計図持ってきたぞ。本当にあったんだ。すごい、これがあれば完成させられる。早速取り掛かろう。パーツが足りてるといいけど。
いってらっしゃい。完成！本当に作り上げてしまうとは。なんだよおっさん、できないと思ってたのか。正直半信半疑だった。よほど良い芯についていたのだな。師匠なんていないよ。ほとんど独学、見よう見まねってやつ。実践の機会には恵まれてたけどね。なんと。ともあれ、これで国王軍のやつらを出し抜いて南に行けるわけじゃな。かつて反乱軍が拠点にしたこの町で国王軍にあだなすメカが作られる。これも何かの因果か。よし、早速出発しようぜ。メカのことで困ったらいつでも戻ってきなよ。おい王子、
東の渓谷へ向かう前に一度南へ下ってみよう。なんで？今後のために国王軍の戦力を確認しておきたい。ふん、分かった。アンという娘。え、私？彼女がどうしたのかな。実にいい子だと思ってな。へっへ、いい子だってさ。なんでちょっとバカにしてるのよ。何かあったのかね。いやな、ガレージで彼女が車を直しているのを見ておったのだが、心から楽しそうでな、車好きのわしまで楽しいやら嬉しいやらでいい気分にさせてもらったのだ。見られてたんだ。まあ悪い気はしないけど。車はいいよな。俺も自分の車が欲しいんだ。おお、お前さんも車好きか。ならばジャンクの大穴に行ってみるがいい。ジャンクの大穴？ルジバのジャンカーマーケットに向かう道中の分かれ道を右、ジャンカーたちが不用品を投ぐ大穴があるのだ。そこに行けば車が手に入るのか？車そのものは難しいが、車フレームなら見つかるかもしれん。すげえじゃん、行ってみるよ。時よりも町が賑やかになった。そうだ、ちょっと面白いものが手に入ったからお前にも分けてやるぞ。珍しいものを見つけたら持ってきてくれよ。俺もいいもの用意しておくからさ。していく？行ってらっしゃい。
しゃ。やっ。ほっ。おいおっさん、なんで目をつぶってるんだ。そりゃだってラプトルがいて怖いから。ラプトルなら追い払ったぞ。え？おお、本当じゃ。ラプトルがいない。やはりわしはラッキーボーイと思ったら魔物がおる。まったくラッキーじゃなかった。世話しない男だな。ラプトルがいなくなってヨスピノ町に商品を届けられると。スピノ町に？もしかしてお前行商人か？いかにも。だったらまた襲われる前に急いで行けよ。アデスが待ってたぞ。なんとお前さん、アデスということはラプトルを追い払ってくれたのもお前。別に、生意気だったからぶっ飛ばしただけだ。そうであったとしてもわしが助けられたのは確かだな。これは謝礼だ。取っておいてくれ。いらねえよそんなもん。まあまあそう言わずに、ちゃんと礼をせんと運が。あ、こら、勝手に押し付けるな。では忠告に従って急いでスピノ町に向かうよ。で、たく、何なんだあいつ。最後まで話を聞かないやつでしたな。行商人さんから話を聞きましたよ。魔物ってベルゼブブさんのことですよ。私からもお礼を言わせてください。ふん、何のことだか。お礼の言葉くらい素直に受け取ればいいのに。おかげで商品のラインナップが新しくなったんですよ。よかったら見ていってください。いらっしゃいませ。ありがとうございました。ほっ。
岩山の間を通るときは迷わないようにな。曲がりくねった道では方向感覚も失いやすい。おっ、この辺りはどういう地域なんだ？いくつかの町と国王軍の基地、それと野党のアジトがあったはずだ。国王軍に野党か、なかなか厄介そうじゃな。その通りだ、気を抜かずに進む。これは話に聞いていた以上だな。ほとんど要塞じゃないか。あの警備は早々破れんぞ。やむをえん、やはり東の渓谷へ迂回しよう。あれ、なんだよこれ。お守りだ、私の。おいおい、この人間知ってるぞ。昔有名だったセクシーテリアっていうお色気女優じゃろ。真面目に見えてもエロじじいだな、お前さん。うるさい、座ってろ。国王軍とやり合うつもりだろ、おっさん。お守りってことはさ。なんじゃと。国王軍とは戦わんと言ったじゃないか。おっさんは昔の借りを返すつもりなんだよ、国王軍のやつらに。そんな嘘じゃろ。30年も前のことじゃないか。ごちゃごちゃ言うな。シーフが偉そうに余計なことペラペラ喋ったからだぞ。いや、一番の目的は泉を見つけることだ。だが国王軍に阻まれれば受けて立つ。特にゼウ大将軍は歓迎してやる。パパ、戦車だ。いいぞ、パイク。思った通りだ。行くぞ、先回りするんだ。
霊？もしかしてまたお花を持ってきてくれたの？は？何言ってんだお前。あれ？お花の人じゃ。そんなの見たらわかるだろ。悪魔だぞ俺。ごめんなさい、目見えないから。一人で外に出て大丈夫なのかね。おばあちゃんにはダメって言われてるけど、どうしてもお花の人にお礼が言いたくて。お花の人というのは？いつも知らない間にこっそりお花を置いていってくれる人。何のために花なんて置いてくんだよ。わからない。だから私も知りたいの。それでもやっぱり無理かな。ずっとは外にいられないし。そっか。いつも捨て。何かお花の人の手がかりはないのかね。時々北の方からふわっとお花の匂いがすることが。なるほど、お花の人は北からやってくるということか。何やってるんだよあんたたち。うちの孫に何の用だい。悪さしようってんなら許さないよ。いや私たちは。違うのおばあちゃん、この人たちは悪い人じゃ。魔物は悪いに決まってるだろう。まったく、これだから人間は。懲らしめてやりましょう王子。なんで魔物が悪だってよく分かってていいじゃん。それよりおっさんだよ、お花の人ってのを探すつもりだろ。ああすまんが、寄り道に付き合ってくれないか。やれやれ、しょうがねえな。その そうじゃないか。高くジャンプできる乗り物でもあれば届きそうだな。
よその地域から王の都に行くには必ず検問を抜ける必要がある。怪しい奴を近づけないためじゃな。楽しかったぞ。よその地域から王の都に行くには必ず検問を抜ける必要がある。怪しい奴を近づけないためじゃな。ああ、そうやって何年も王の都の安全を保ってきたんだ。ナプトルのボスじゃ。ナプトルの中でも凶暴で火炎ブレスを吐いてきますぞ。素手で戦うのはおすすめしかねますな。つけてくだされ王子。ラプトルのボスじゃ。素手で戦うはおすすめしかねますな。
よその地域から王の都に行くには。必ず検問を抜ける必要がある。怪しい奴を近づけないためじゃな。ああ、そうやって何年も王の都の安全を保ってきたのだ。西側にも砂の大瀑布がある。迫力ある景色だから近くに立ち寄るなら見てみるといい。近くに行ったらな。あれ王子、何やってるのこんなとこで。こっちのセリフだよ。魔物が花なんか摘んでさ。それは内緒。なんで言えないような悪なことするつもりか。そうじゃないよ、むしろその逆っていうか。もしや盲目の少女に花を届けていたのは。あ、お前がいい子ちゃんか。もう王子はそう言うだろうから内緒にしたかったのに。意外な送り主だったな。しかしなぜ人間などに。僕の歌を褒めてくれたんだ。歌？鼻歌を歌って歩いてたら急に拍手が聞こえてきてね。見たら女の子が手を叩いてて上手だねって褒めてくれたんだ。ノッカーってそんなに歌うまかったっけ。ううん、好きだけどうまくはないよ。なのにありがとうって言われた。音とか匂いで楽しいことがあるとすごく幸せになるんだって。それで花を届けるようになったのか。うん、匂いで楽しんでほしくて。歌を褒められたんなら歌ってやればいいじゃん。ダメだよ、魔物だって気づかれたら幸せじゃなくなるでしょ。そんなことはないと思うが。あいつお前に礼を言いたいって探してたぞ。いいよそんなの、一回で十分。それより王子、お願いがあるんだけど。なんだよ。アルファラプトルエキスが欲しいんだ。なんで。あの子の目を治す薬を作るのに必要だから。でも僕じゃアルファラプトルを倒せなくて。アルファラプトルエキスがあればあの子の目を治せるのか。うん、わかった。
何とかしよう。構わんだろ、王子。まあ、ノッカーが欲しいって言うなら人間のためじゃねえからな。本当？やったー。ここの西にアルファラプトルがいるから、そいつを倒して取ってきてよ。西ね、わかった。ありがとう。それじゃあ僕は他の材料を集めてくるね。ああ、どうしよう。困ったであります。ん？なんかブツブツ聞こえるな。誰かいんのか？見つかってしまったであります。私の命もここまでであります。何言ってんだお前。あれちゃんか。当たり前だろ。俺は悪魔の王子、ベルズ。あ、悪魔？へへ、ビビっただろ。ビビったでありますけど、この際、いいであります。どうか、助けてほしいであ。よほどの事情がありそうだ。話だけでも聞いてやっ。悪魔でもってのが気に入らないけど。ありがとうございます。しかし、と私は見ての通り、ジャンカー崩れから身を隠しているであります。それというのも、奴らの恨みを買ったからです。逃げ回るくらいなら喧嘩売るなよ。その通りでありますが、私、少々何かを禁止されると、逆にどうしてもやりたくなってしまうのであります。ジャンカー崩れの恨みを買ったのも、この性格が原因で。どういうことだ？以前、国王軍に所属している時、戦車隊での行軍中に、ジャンカー崩れに襲われている正体を見つけたであります。ところが隊長はジャンカー崩れに顔見知りがいたらしく、正体の救助は許可しないと言ったのであります。そう言われるとどうしても。戦車で駆けつけてジャンカー崩れを追い払ったであります。そうしたら軍規違反でクビになるわ、命からがら逃げ延びてここに隠れていたであります。けれどもこの廃屋が見つかるのも時間の問題。見つかってしまえば私は禁止されると。おい、絶対に叫ぶなよ。絶対だぞ。え？どうして禁止。おい、聞いたか今の声。モスのやつは見つかったであります。王子のせいですな。ちょびっとだけ俺のせいだし、助けてやるよ。あ、出てきやがった。待て、モスじゃねえぞ。あ、お前モスはどうした。隠し立てすると痛い目に遭うぞ。やれるもんならやってみろよ。外のやつら倒してきてやったぞ。本当でありますか？これでこれから私はどうし、あ、好きにすればいいだろ。そう言われても国王軍をクビになった今、どこにも行くあてがないであります。そうなのか。行くあてがないというならスピノ町に誘ってみてはどうかな。あ、そうか、スピノ町。新しい住人に来て欲しがってる町があるんだよ。なんと、いや、自分のようなものを受け入れてくれるでしょうか。
人が少ないせいで町がなくなるかもって話だから、行ってやれば喜ばれると思うぞ。そういうことであれば、私でもお役に立てるかもしれません。ぜひ行って。